イサイジャンプです。なんかちょっと歪んでんな。アキサイジョーだな。今日もですね、一人飲み会っていうやつなんですけど、ウォッカです。こっち急いだ。今日はですね、まあAmazon の方でクリスからのレコメントでこの電話のカバーを買いました。安かったですね。ガラスが2枚ついていて、プロテクションのガラスが2枚ついていて10ドルちょっとぐらいですね。1200、300円ぐらいだったと思いますね、これ。以前のやつがこれなんですね。こういうやつで。まあ、これもね、持つ、あ、来たのよ。持つやつがついていて。で、まあ、ここにね、穴を開けて自分で紐を、ストラップをつけたんですけど、まあ、こんな感じでね。まあ、この紐もね、トレーナーのやつを使ってるんですけど。まあ、これはこれでね、気に入ってたん、っていうかね、まあちょっとね、こう、この、普通はこういう感じの、立て方っていうか、こういう風にして、まあ立てることができるんですけど、見えますかね？見えねえか。こんなしてスタンドアップさせることができるんですけど、でも反対になっちゃうんですよね、これ。反対、こういう風になったらね、ちゃんと見ることができるんですけど、まあこれダメなんですね。あ、ところが、こちらの方はですね、思うようにこう綺麗に立つんですね。こういう形で見えないかすいません、ね、こんな感じでね、立ちます。まあですから、こちらの方は優れてるんですね。まあ反対にもね、立つことができ、反対にも立てることができるんですけど、もう私の iPhone はこれで、これは逆になってるんですよね、これね。こいつはダメだっていうやつですね。まあちょっとグレードアップっていうことですね。まあこちらの方はもうね、カバーのガラスもなかったんで。で、まだデザインがちょっとかっこいいかなっていうやつですね。あとですね、こう磁石がこっち、つけられるんですね。まあ、こっちについてるんですけどね。磁石のやつがこう、パシって、くっついてできるっていうんで。まあ、気に入ってますね。クリスからのレコメントですね、こちらね。なんか、色合いもちょっとかっこよくて、気に入ってるっていうやつなんですけど。まあ、アマゾンのね、そうですね、多分、キャンピングカーで生活していて、あるいはこう、旅でね、旅路の時にどこでこう、品物を買えばいいの、みたいなことってあるのかもしれないですけど、旅をしながらね、このアマゾンの、アマゾンロッカーっていうのがあって、その場所にね、こう行ってピックアップするんですけど、その、アマゾン、そうですね、こちら、よいしょ。今日は動画上げたんで、すいません、びっくりした。動画上げたんですけどね、アマゾンね、アマゾンの、アマゾンロッカーっていうやつにこう怒られてくるっていうことで、ある町々にね、そのアマゾンロッカーっていうのがあって、で、そこで、P.O. ボックス、住所がなくてもね、そこの住所に、Amazon の、何が言いたいの？ちょっと説明が下手ですね。すいません。Amazon の、ロッカーのところに行ってピックアップするところが、ピックアップすることができるっていうやつですね。で、あちらの方にね、コードが書かれてて、まあ、電話の方に送られてくるんですけど、そのコードを。まあ、その番号をね、何桁か入れると、ドアがキシーって開いて、そのものをこう取ることができるっていうやつですね。いやー、便利な世の中になったなーとかって思ってますね。
午前中はですね、トワマリンビーチっていうところで、そうですね、サーフィンを撮ろうと思って、まあ、ちょっと撮ったんですけどね、ちょっと、お日様の太陽のね、調子がっていうか、まあ、こう、晴れ渡ってなかったっていうのと、まあ、老体っていうか、こうね、潮がずっとすごい遠かったんで、ああ、ちょっとお釣りが、いまいちだなぁとかって思ってましたなぁ。まあ、しょうがないかなっていう。まあ、でもね、外のカメラが直ったんで、外のやつもね、いけるのかなぁとかって思ってますね。まあ、夕日がね、まだ撮れてないですよね。あと、そうですね、昼間はこのアマゾンのピックアップ行きながら、このオーシャンビーチっていうところ、まあ、ドッグビーチってワンちゃんがね、遊ぶところがあるんですけど、そこ行って、そこで、こう、ゆるりとしていたって感じですかね。まあ、だいぶね、こう、座ってる時間っていうのが、だいぶ、立ったり座ったりする時間が長くなってきてますね。で、そうしますと、やっぱりこう、腰の負担とかもね、足の負担とかもちょっとかかるんですけど、でも、ねえ、それをリハビリだっていうふうになるべく考えてやろうと思ってますね。まあ、ちょっとね、リハビリみたいな感じで。まあちょっとね、今もちょっとっていうふうな感じなんですけど、腰がね。まあでもね、それがリハビリなんだ、みたいな感じで考えると、なんか、やりがいがあるかな、みたいなやつですね。そうですね。まあ、いろいろね、毎日どういうことをこう、目標にみたいなことっていうことがあんまりこう計画性がないのかな。まあね、焦ってもしょうがないかなとかっては思ったりしてますけど、まあ皆さんのね、そうですね、YouTube を見てくださる方がいらっしゃるだけでですね、本当励まされますね。本当皆さんはいつもね、本当編集もしてないね、ワンパターンな会長のビデオと付き合っていただいてありがとうございます。本当ありがとうございます。ということで、おいしい、待ってやーさい、ほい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 、ピュー、ポポポポ。